とる。そう。なんかやっとれんぞ。くそ。じゃあ当たったね。ここがあかんの。何それ。フロントはダメやな。刺すと。そういうこと。いいんじゃないいいんじゃないわからんけど。すごいかかるんです。これはさ。あれ閉まないね。あれ変わんねえな。
した方がいいのか。よくわかる。ちょっとややこしいな。でも、いかんな。
硬いの。とにかく、これをこう、これ、斜めにして、ちょっと取り出せんがな。取り出すのめんどくさい。そういうこと。そうです。